大学8年の秋、俺は3食の歯磨きを買えばこの最悪の状況から逃れられるような気がしていた。竹村文也さんだね。え？あ、いい、ごめんよ。どうだ、塩味か納豆味か。人に借りたものはな、返さないとこうなるんだよ。見ず知らずのおっさんの靴下を口に入れられることになるんだよ。お前、80万ぐらいの金なんともなんないのか。体売るか。お前みたいなタイプはホモのおっさんが好きだぞ。1回2万で40回どうだ。お前両親は？いません。僕は捨てられたんです。いい加減なことを言うな。本当です。竹村の家の両親は本当の親じゃありません。お前、それでも親は親だろ。どうなってんだ。親元に電話しても出ないぞ。父は逮捕されました。お前マジでいいか？いやいや、本当に本当です。まあいいや。なんだか靴下が湿っぽくなっちゃったよ。あ、ちょっと、いてててててて。バカだなお前。まあいいや。今月いっぱい、つまり3日間だけ待ってやる。それまでに金用意しとくのね。お願いします。逃げるなよ。無駄だから。俺には借金84万円あった。ジャギ、俺の名を言ってみろ。お、入った。絶対あの人のおかげだって。そうか？マジでそういう噂なんだよ。街で岸辺一徳に会うといいことあるって。なんだそれ。本当だって。来たー、岸辺一徳。岸辺一徳。岸辺一徳の力だよこれ。これも？そうだよ。これ俺の力だよ。今日これで美味しいもん食べに行けるよ。何食いに？何食べたい？焼肉。愛に準ずる星、純正を持つ男、シン。貴様の執念、そんなものか。やっぱ焼肉やだ。なんで？さっさっぱりさって何よ。考えてよ。帰ってきたと考えてよ。ありがとうございました。アフガニスタンの子供たちのために元気をお願いします。アフガニスタンの子供たちのために元気をお願いします。なんで？アフガニスタンでは学校に行けない子供たちが大勢いて。それでなんで俺が募金するわけ？あ、もういいです。ねえ、それって一日いくらくらい貯まるの？にょ。いや、募金って一日いくらくらいになるのかなと思って。靴の紐え？ほどけてますよ。あれ？ありがとうございました。アフガニスタンの子供たちのために元気をお願いします。アフガニスタンの子供たちのために。アフガニスタンの子供たちのために元気をお願いします。
ございます。ありがとうございます。神代植物公園からのお知らせでした。丸山小学校の皆さん、サボテン広場にお集まりください。繰り返します。丸山小学校の皆さん、サボテン広場にお集まりください。それ私のカバンなんですけど。え？あ、100万ぐらい入ってたか。いや、だるまがいっぱいと。なんだこりゃ。折れた天狗の花です。ああ、天狗の花か。どう？似合う？は？俺こういうの似合わないんだよな。お前さ、人のものを猫ばばしちゃいけないよな。つけてたんですか？ああ、人をつけるのは面白いよ。いいよな、食虫植物って。なんかドキドキしない？期限明日ですよね。お前ウツボカズラとモウセンゴケのどっち好き？マグロ漁船に乗るとお金になるんですか？いや、知らない。あのさ、借金返す方法が見つかったよ。え？お前が乗ればホモの親父に体を売らなくても済むかもわかんないな。簡単だぞ。でもそれって犯罪の匂いがするが犯罪じゃない。100万ある。これをお前にやる。え？その代わり俺に付き合え。付き合うって何に？東京散歩。え？東京の街を散歩する。俺が行きたいところへ行き、お前はそれに付き合う。それだけだ。バカにしてるでしょ。いや、一応目的地は霞ヶ関。期限はない。俺が満足行くまで歩く。3日かあるいは1ヶ月か。でも東京を歩くだけで100万だ。何見てんだよ。なあ、悪くない話だろう。散歩するだけで100万。なんだかとてつもなく嫌な感じがしていた。約束の時間を過ぎても男は現れなかった。やはり俺はからかわれたのか。八丈島清様、お孫様が井の頭公園口でお待ちです。繰り返します。八丈島清様、お孫様が井の頭公園口でお待ちです。昔はもっといい公園だったんだけどな。俺が来てホッとしてるだろいや別に。あんまり遅いんで来ないのかと思いましたよ。う。いろいろやることがあってな。どうだこの靴。はっきり言ってダサいです。旅行の前日に床屋に行くなか、あるいは旅先でサングラスを買うなか。まあいいや。
こういうところの焼き鳥って死ぬほどうまそうな。お前にはやんないぞ。さっき俺が食うかした時にいらないしたのにな。いりませんよ。でもな、食ってみると思ったほどうまくはないんだ。やっぱお前にも一本やる。いや、いいですよ。俺だけ食ってると俺が気が利かない人間に見えるからな。うわちょっとじゃあぼちぼち行こうか。ああ、そうだ。俺は福原愛一郎って言うんだ。なんで歩いて霞ヶ関まで行くのか教えてください。いやまだだ。話す場所はもう決めてある。今100万円持ってますか？ほら100万。本当だ。1万落ちそうですよ。いいんだよ。俺なんか気になるんですよ、そういうの。細かいなお前。いいか、俺の話を聞くか聞かないかお前の判断に任せるが、聞いた以上は最後まで付き合ってもらうぞ。なぜ霞ヶ関まで歩いていく必要があるのか。でも今の俺はついていくしかない。遊ぶ金欲しさの犯行ってあるだろう。ほらニュースとかで言ってるだろう。遊ぶ金欲しさの犯行。あれ子供の頃意味全然分かんなかったけどさ、今はよく分かるよな。大人になると分かるよな。亡き王女のためのパバーンラベルだ。